はい、GDY の服部です。よろしくお願いいたします。今日はね、イタリアの土着品種を楽しむシリーズです。ご紹介する品種はグレコという品種になります。グレコはね、イタリアのカンパーナ種、ナポリで有名なカンパーナ種ですね。こちらをね、中心とした品種となっています。で、グレコなんですけれども、特徴はね、やっぱり香りですかね。香りがね、とてもアロマティックな香りがします。あとですね、酸味とミネラル感がとってもね、心地よい品種になります。で少しね、飲んだ後にね、塩味もね、感じるような品種ですけれども、それを紹介します。まず由来なんですけれども、実はね、2つぐらい、諸説あるんですけども、少なくともグレコというのは、イタリア語でギリシャのことですよね。ギリシャからですね持ち込まれた品種というのは間違いないと思います。でこの品種はね古代品種でして、ポンペイの遺跡にもねすでにこのグレコ、ギリシャのワインとしてね書かれていたようですので、非常に古いですね。で今日ねお持ちしているワイン名が全てねグレコ・ディ・トゥーホと言います。やっぱりグレコの品種を比較するにはね、このグレコ・ディ・トゥーホこれはねDOCG の名前になってますけれども、トゥーホというのはね町の名前です。でこのグレコ・ディ・トゥーホというワインは中世の頃からねこのワインがあったっていうふうに聞いています。今日ね3本お持ちしてますけれども、まずね1つ目のワイナリーがこちらですね、バディア・ペルティというね生産者です。でワイン名はね先ほど言ったように全部一緒でグレコ・ディ・トゥーホで、こちらだけね2017年ヴィンテージです。で残り2本はねヴィンテージ2018年となっています。2本目はね生産者がねカンティーナ・デイ・モデツというね生産者です。で3本目はこちらですね、もう大御所でしょうか、フェウディ・ディ・グレゴリオですね。このエチケットね見たことある方いるかと思いますけれども、基本的に違うのもありますけれども、このワイナリーはねこういったエチケットになっています。素晴らしい赤ワインも出してますが、このフェウディ・ディ・グレゴリオのグレコ・ディ・トゥーホですね。ではねテイスティングいきます。まず1本目からいきますね。色はね結構薄いね黄色になってます。麦わらがかった色ですね。香りはねやっぱり強いですね。洋梨のコンポートとか、あとナッツ、全体的に少し甘い香りがします。味わいはねちょっとレモンの風味が広がるんですけど、ギャップがありますね。香りは結構強いんですけど、味はどっちかというと筋肉質な感じで、ミネラル感とね伸びやかな酸が特徴的です。で容易にね少し塩分も感じますね。とってもね特徴的なワインですね。はい、2本目いきます。こちらはねちょっとね黄色がかった色になってます。麦わらではないですね。香りはですねメロンの香りがします。あとセージですかね、いわゆるハーブ系の香りしますね。面白い香りですね。アタックというか骨格は全く一緒ですね。やっぱりギャップがあります。香りとね味が違いますね。でやはりミネラル感とですね、果実味はそんなにパッと広がるわけではなくって、結構抑えめのねドライの感覚です。はい、容易にねこれもねちょっと塩味を感じます。はい、3本目ですね。こちらもね麦わらというよりかはちょっと黄色っぽくなってますけれども、変わっていますね。前の2本よりかは香りは控えめです。青りんごの香りがします。レモングラスとかのちょっとハーブ系の香りもしますね。このワインはね厚みがありますね。ただ特徴はやっぱり一緒ですね。スッと入ってくるようなドライなワインですね。自然と喉を通るような感じですね。でやっぱり心地よいねミネラルとね酸味がね特徴的だと思います。少しねこちらは塩味というよりかはグレープフルーツの苦味みたいなものを最後に感じます。はい、今日ねテイスティングしてみましたけれども、グレコというねイタリアにとってもね貴重な品種だと思いますね。今日うまく言い表せなかったかもしれないですが、全体的にねこう膨れるというようなタイプのワインではなくって、こう意外とね筋肉質でスッとしたワインになってますので、これ多分ね食事に合うと思います。邪魔しないと思いますね。
で変にね甘い果実みたいなのも残りませんし、ミネラル感が気持ちいいので、やはりこの地域でいうとモッツァレラチーズですかね、そういったものととっても合いそうですね。ぜひね、飲んでみてください。はい、 GD ワインの服部です。今日はありがとうございました。今日はねグレコというね古代品種ですね、紹介しました。かなり特徴的な品種です。先ほども言いましたけれども、食事と合わせて飲んでいただくととっても美味しいと思いますね。飲んだことがない方はね試してみてください。特にねこのフェウディのねフェウディ・ディ・サン・グレゴリオのグレコ・ディ・トゥーホ、DOCG になりますけれども、こちらねとても洗練されたって言い方がいいですかね、そういったワインになっています。是非ね試してみてください。他にもねこういった動画ありますのでチェックしてみてくださいね。それでは失礼いたします。